ハローアスキーです。さあ前回のですね、心霊ドッキリがめちゃくちゃ人気だったので、今回も嫁に心霊ドッキリやっていきましょう。題して第14024回嫁ドッキリ。嫁のパソコンを遠隔操作して般若心経を流してみましょう。これが今嫁のパソコンの画面ですね。こいつにインストールした般若心経を流すと流れましたね。怖いよ、これは怖いよ。それだけじゃなくて、さらにもう一個あるんですね。